どうもこんにちは、エンジン太郎です。今回は前回の続き、予告通り一応まず点火システムのチェックですね。4つあるので各機と全部火が飛ぶかどうかチェックします。そしてそれが終わったら1回分解してクランクケースの追加加工ですね。あと細々したもの少しでも進められればと思っています。ではまず点火チェックの準備ですね。緑はグラウンドに落とすやつなので、基本的にはこれ端っこでやっとけばいいか。でこれがプラス、特に何の変哲もないメンテナンスフリーバッテリーですね。この辺正直面白くもなんともないので飛ばしてきます。火が飛ぶとこまで一気に進めます。そうこうしてる間に一通りの配線全部日干し終わりましたね。ついでにこれが、スパークチェッカーですね。4気筒分のやつをまとめて作りました。これで一通り OK と。じゃあスパークするかチェックしてみますね。オンにしてよいしょ。オンにしてでスパークチェッカーでやってみますね。ここで火花がパチパチ飛べばよかったんですが、全くうんともすんとも言わないです。よいしょ。どうやらただの接触不良でしたね。この状態で点火していくのかな。なんか違うぞ。本来ならここで一つずつ火花が飛ばなくてはいけないのになぜか4つ全部まとめて火花飛んでますね。しかもめちゃめちゃ不安定です。全部飛ぶ時もあれば飛ばない時もあるという感じですね。なんか違う。ダメだ。なんか同時に点火しちゃうね。よいしょ。なんか同時に点火しちゃいますね。1番2台を全部外してみるか。はい、点火システム1番以外全部外しました。これで CDI の1番以外はイグニッションコイルへ特に電気を流さないような状態になってます。これで挙動がおかしければ分配器に問題がありそうですね。火が出るのは1番だけになりましたが、センサー4つともで火飛ばしてますね。ってことはこいつらですね、問題があるとすれば。どうやら分配器に問題があるみたいですね。なので電装ちょっと今回ここまでで、残りの作業を先やっていきます。電装は時間を見つけて順次やっていくという形になりますね。とりあえずクランクケースの作業を先行してやっていこうと思います。
クランクケースの追加加工ですが、当初の図面では赤丸の部分に穴を開けていたんですが、加工のし忘れで現在穴が開いてない状態です。それとこの赤丸の部分の穴だけでは到底足りないので、できうる限り拡大していきます。はい、3D プリンターで作った型紙があるので、これを当てながら穴掘る位置だいたい決めますね。よし、こんな感じで、あとはリューターでこれ穴開けなきゃなんないんだよな。まあ地道にやっていくしかないですね。それではここから長い地味な作業が続くので、ハイスピードでお送りいたします。大変ですね、これ正直。ドリルで少し下穴開けた方がいいかな。これでこいつの下穴開いたと。さて、下穴開けたのでちょっとは楽になってくれるといいんですけどね。はい、クランクケース、各気筒ごとの穴開けですね。隔壁を貫通させました。まあそんなに大きい穴ではないですが、トータル4箇所、前側2箇所、後ろ側2箇所。それでとりあえずはまあいけるんじゃないかと。本当はもう1個この辺に開けたいとこですが、いけるかな。ちょっと厳しいかな。とりあえずこれでやってみます。まあちょっと小さいかもしれませんが、回るだけなら回るんじゃないかと。これでもなんしょ大変ですね。こりゃ次作る時には絶対に鋳造で作っても最初からこの隔壁穴開いた状態で煮込みたいですね。さてと、ここの開け直しです。ネジ穴の作り直しでフライスにセットしていますが、このフライスのドリルチャック 8mm までしかつかめないんですよね。必要なのは 8.75 でしたね。なのでボール板にセットし直します。とりあえずタップの下穴を開けて、あとはタップしていきますね。これでここの加工は終わりとなります。はい、ではとりあえずはまた組んでいくんですが、今度はガスケット、液ガス塗ったりしながら本番と同様に組んでいきます。
いよいよバルブのすり合わせも含めてやっていかなきゃですね。ちょうど合うタコ棒がないので、電動ドライバーで代用していきます。終わったら光明炭でチェックして問題なければあと7本進めていきます。こうやって組んでいるとこの部品を作った時のことを思い出してなんとなく感慨深いですね。はい、シリンダーヘッドこれで OK だね。バルブの組み付けも終わったので続きの組み立てを進めていきます。この辺も何度か動画にしてると思うので、駆け足でパパッと進めていきます。今のうちにロッカーアームのクリアランスも調整しておきます。どう問題なく解体するね。1番上支点、圧縮上支点に合わせたので一旦蓋しちゃいますね。ここは覗き窓とか作った方がいいかもしれないですね。あとは、液パイですね。やっていきます。これで液パイが終わってしまえばエンジン本体、電装以外の部分は全部終わったことになります。電装さえ終われば始動テスト進めていけると思うんですが、何しろ電装の目処が全く今立たない状態ですね。難しいです。今のうちに液パイを準備していこうと思います。使うのはステンレスパイプ 13mm ですね。肉厚はコンマ6、7ぐらいですかね。はい、液パイの型紙1番2番用と2番3番用ですね。液パイ自体はここから始まって一応ここで終わると。
こっちもここ始まりでここ終わりということなので、型紙もこういう感じで取れば2個なんとかこの板で取れますね。実際使うのはこんな風にちょっと変則的にカットすればいけると思います。できたと。そしたら次にやるのは、この木の棒の切り出しです。切り出した、ステンのパイプの片側にまず線をしますと。こんな感じで線をしちゃいますね。はい、片方線したら今度はこいつに砂を詰めてきます。砂はできるだけたくさん入れてきますね。バイブレーターで振動を与えながら可能な限り今のうちにたくさん入れてきます。反対側詰まってるのでもう片方をどついて入れてきます。この時に砂をさらに圧縮しますね。はい、木の線をした後に一回ちょっとストッパーをつけるための穴を開けます。釘まではやりすぎだろうと思った人もいるかもしれませんが、打たないとこういう目に遭います。4本全部用意できました。素材の用意はこれでおしまいですね。そしたら次は今回液パイにするのは 13mm のパイプなので、ちょうどフレアツールの2分の1あたりで加え込んどけばちょうどよくなりますね。とりあえずやってみます。曲げたら型紙チェックでこんなもんだね。はい、1本終わりと。残りもどんどん進めていきます。はい、液パイ4本曲げ終わりました。大体 OK ですね。ちょっとしわったところもありますが十分です。そうですね、最後フレアを作ってシリンダーヘッドに固定できるようにしていきます。液パイを固定するための金具ですね。金具を作っていきます。特に精度がいる場所ではないので、ちゃちゃっと作ってしまいます。じゃあフライスで整えていきます。よいしょ。はい、基本となる四角形まで終わりましたね。
まずはじゃあこれに穴開けていきます。穴開けが終わったら部品交換会で1個500円で手に入れた傾斜ブロック使って形を整えます。はい、4枚できました。あとはこれをちょっとエッジ取って終わりです。シリンダーヘッドに取り付けるフランジの部分を作っていきます。まず全部切っちゃいますね。まずはフランジ製作ですね。よっと。これで4個全部フランジ作りましたね。フランジできたら今度セットを逆さにセットします。こっちですね。そしてプレスと。これでフレアだったものが直角になりましたね。まあ見比べるとよくわかると思います。45度ぐらいだったのが90度まで広がったと。残り3本も同様の加工をしていきます。はい、これでフランジ部分一応できましたね。はい。まあいい感じじゃないかと思います。はい、一通りできたので組み立てていきます。まずはこの輪っかを入れる。よいしょ。そしたらこのフランジを入れる。はい。まあこんな感じで4つとも全部フランジの入ったものが出来上がりますね。こんな感じでいいかな。よし。はい、これでエンジンとしては一通り終わりましたね。オイルラインもついて、インマニもつくとこんな感じで、液パイがつくとこんな感じですね。まあ、結構いいんじゃないかなと。ただし電装が振り出しに戻っちゃったのが痛いですね。次回なんとか電装をやっていきたいですね。なんとかしたいです。誤作動をなんとか抑え込まないとちょっとエンジンとして問題がありますね。まあ今回大きな変化は液パイですね。やっぱそれと組み立てに関しては、インマニのガスケット以外はもう全部本番と同じように組んだのでこれで OK ですね。あと電装さえなんとかなれば始動テストまでいけますね。これで液パイあるとやっぱいいですね。エンジンらしくなりましたね。かなり。どうもご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。液パイもうちょっとタイトにした方が良かったかな。下余裕持たせすぎましたね。まあいいや。